逆方向の時間のや、時間逆行の物理学。皆さん、こんにちは。今回の動画は時間について調べていきます。時が逆行する。これはいくつかのサイエンスフィクションやファンタジー映画の中で見られる魅力的でロマンチックな概念の一つです。過去の過ちを修正したり、失われた瞬間に再び立ち会うために時間を戻すことができたら、どれほど素晴らしいでしょうか。しかし、これはただのフィクションの世界の出来事であり、現実には不可能だと考えられていました。それが2019年に突如としてその常識が覆されました。モスクワの物理技術研究所とスイスのチューリッヒ工科大学の研究者チームが IBM の量子コンピュータを使用して行った一連の実験で、量子レベルで時間の流れを逆行させることに成功したのです。これは現代の物理学、そして我々の時間に対する理解を根本から揺るがす可能性を秘めた発見と言えるでしょう。それでは早速始めます。時間の探求。古代文明の中で時間の概念は大きく太陽と月、そして季節や農業のサイクルに依存していました。太陽の動きを元にした日の出から日没までの周期や月の位相の変化は日々の時間の流れや月日を計測する基本的な手段として利用されていました。また季節の変わり目や農業のサイクルは年間を通じての時間の経過を示す大切な指標として重んじられました。このような自然のサイクルを元にした時間の捉え方から、古代ギリシャの時代に入ると、時間の本質に関する深い哲学的な考察が行われるようになりました。特にアリストテレスは時間を運動に関する前後として捉え、宇宙の秩序や存在に関する議論の中で、時間の概念を聖地に取り上げました。中世ヨーロッパでは、キリスト教の宗教的視点が文化や学問に深く影響を及ぼしました。この時代の人々は、時間を神の意志のもと、また、終末へと向かう流れの中で解釈していました。この時代のもう一つの重要な進展は、技術的な面でのものでした。14世紀頃、機械式の高時計が、都市の中心部に導入されるようになりました。これにより、人々は、太陽や月に頼ることなく、正確な時間を知ることができるようになったのです。啓蒙時代における科学革命は、我々の時間に対する理解を根本的に変えました。特にガリレオやニュートンの先駆的な研究により、時間は絶対的で、全宇宙を通じて均一に進行するものとして捉えられるようになりました。このニュートン的な時間観は、長い間、物理学の基盤として受け入れられていました。しかし、20世紀に入ると、アインシュタインが相対性理論を提唱し、この絶対的な時間観は大きく再評価することとなりました。彼の理論は時間と空間を統一的なフレームワークで捉え、特に高速で動く物体や強い重力場の中では時間が伸縮することを示しました。さらに同じ世紀に量子力学も登場、微子的なスケールでの時間の性質や確率的に発生する事象のタイミングという全く新しい視点からの疑問が提起されました。そして21世紀に入り、これらの理論を統合しようとする試み、特に量子重力の研究が注目を集めています。この理論は量子力学の微子的な現象と一般相対性理論の宇宙的なスケールをつなぐ鍵となる可能性を持っており、宇宙の起源やブラックホール内部での時間の動きといった未だ解明されていない謎に深く迫ろうとしています。このように時代とともに時間の理解は大きく進化してきましたが、未だ多くの謎が残されていることも事実です。時間の矢。時間の矢は時間が一方向にしか進まないという我々の直感や経験を指す言葉です。この概念は特に日常生活において我々が経験する事象の多くが時間を逆行させることで元の状態に戻せないという事実から来ています。例えば、割れたコップは、自ら元に戻ることはありませんし、溶けたアイスクリームが、自然に元の形に戻ることもありません。この一方向性の背後には、熱力学の第二法則が関与しています。これは、閉じられた形において、エントロピー、乱雑さや、不確実性の度合いを示す、物理量が、常に増大するという法則です。この法則の下では、エネルギーが最も分散し、乱雑になる状態が、自然界において、最も好まれるとされます。
時間の矢の概念は、このエントロピーの増大と密接に関連しています。過去から未来に向かう時間の流れの中で、事象は常にエントロピーが増大する方向へと進行します。このため、我々は卵が割れる、氷が溶ける、建物が崩れるなどの事象を目の当たりにしますが、その逆の事象を経験することはありません。物理学的には、時間の基本的な方程式は、実際には時間の逆行に対して、対照的であり、時間が前後に進むことに、物理的な際は存在しないとされます。しかし、実際の宇宙や、我々の経験の中で、時間の矢は常に一方向を指しているのは、宇宙の初期状態が非常に低いエントロピーで始まったためだと考えられています。この時間の矢の謎は、現代の物理学においても、引き続き研究されているテーマであり、時間、宇宙、そして我々自身の存在の根底に関わる重要な問題として位置づけられています。時間とは、私たちが物事の変化や連続性を理解するための基本的なフレームワークです。私たちの日常的な経験や、物理学の多くの理論において、時間は一次元の流れとして捉えられます。これは過去から現在へ、そして未来へと進む直線的な流れとして、時間を感じるからです。この一次元の時間の概念は、事象の連続性を記述する上で、シンプルで効果的です。しかし、もし時間が二次元であったとすると、私たちの時間の経験は、非常に異なるものになるでしょう。二次元の時間を想像することは難しいですが、時間が分岐したり、交差するような経験をすることが考えられます。例えば、ある選択の瞬間に、時間が2つの異なる方向に進むとしたら、その後の結果も異なる2つの未来が存在することになります。さらに、もし時間の大きさが一定でないとすると、時間が早く流れたり、遅く流れたりする場所や状況が存在することになります。これは、相対性理論における時間の伸縮とは異なる、時間自体の性質が変わるという考え方です。例えば、一つの場所では、1時間が過ぎる間に、別の場所では、2時間が過ぎるといった、具体的な違いが生じるかもしれません。しかし、私たちの現実の物理的な現象や、日常の経験は、時間が1次元で、その大きさが一定であることを前提としています。現代の物理学や、実験結果も、これを支持しています。一方で、時間の本質や構造についての探求は、理論物理学の中でもまだ続いており、未来に何らかの新しい発見や、理論が現れる可能性も否定はできません。相対性理論と時間の関係。特殊相対性理論は、アルベルト・アインシュタインによって、1905年に提唱され、その核心には、光の速度は、どのような観測者にとっても、一定であるという原理が置かれています。この高速度の普遍性は、それまでの古典的な物理の概念を根底から覆すものでした。この原理を元にした特殊相対性理論によれば、高速で移動する物体と静止している物体との間で、時間の進行速度が異なることが示されました。具体的には、高速に近い速度で移動する物体の中での時間は、静止している観測者にとって、よりゆっくりと進行するように見えます。この現象は時間の遅れとして知られています。例として宇宙船が高速に近い速度で地球を離れて旅をし、そして地球に戻ったとします。この宇宙船の中では数年しか経過していないとしても、地球上では数十年、数百年という長い時間が経過しているかもしれません。映画や小説でもよく取り上げられるこの現象は相対性理論の予測として実際の実験で確認されています。この時間の遅れは日常生活の速度の範囲ではほとんど影響を及ぼさない非常に微小な効果ですが、粒子加速器や高精度の時計を使用する実験ではこの効果が実際に観測されています。特殊相対性理論は時間、空間、物質の本質的な関係を深く理解する鍵として20世紀の物理学の革命的な発展に寄与しました。アルベルト・アインシュタインによって1915年に提唱された一般相対性理論は重力を時空の歪みとして捉える革命的な理論であり、この理論は我々の時間に対する理解に大きな影響を与えています。一般相対性理論によれば、質量やエネルギーを持つ物体は周りの時空を歪めるとされます。この時空の歪みは重力として私たちが経験する現象の原因となっています。そして、この歪んだ時空の中を通過する光や物体は、
その歪みに影響を受けることになります。特に興味深いのは、重力の強い領域では時間の進行が遅くなるという現象です。例えば、ブラックホールのような極端に強い重力の領域に近づくと、時間は極端に遅れるようになります。ブラックホールのイベントホライゾン、すなわち事象の地平線を超えると、理論的には時間が止まるとされています。この時間の遅れは、俗に浦島効果とも呼ばれる現象と関連しています。例えば、強い重力の星の近くで時間を過ごした宇宙旅行者は、その星を離れて地球に戻った時、地球上の時間は彼の経験した時間よりもはるかに進んでいることに気づくでしょう。この現象は相対性理論の予測として、高精度の時計を用いた実験においても確認されています。さらに、一般相対性理論は因果律、すなわち原因と結果の関係についても重要な示唆を与えています。強い重力の影響下で時間が極端に遅れるため、理論的には未来から過去への時間の旅が可能になるかもしれないという議論も存在します。しかし、このような時間の旅が因果律を破る可能性があるため、物理学者の間ではまだ議論の的となっています。総じて一般相対性理論は時間、空間、重力の関係を新しい視点で提供しており、未解決の謎や興味深い議論の源となっています。これらの概念は宇宙の本質や我々の存在の意味を理解する鍵として21世紀の物理学においても中心的な役割を果たしています。光円錐と時間の矢。光円錐はアインシュタインの特殊相対性理論に基づいて時間と空間の関係を視覚的に表すための概念です。特殊相対性理論では、光の速度はどのような観測者にとっても一定であり、これが宇宙の絶対的な速度制限となっています。光円錐は、この光の速度の制限を示すためのツールとして導入されます。時空図において、ある出来事を中心とすると、この出来事からの光の進行を示す線が、円錐の形を描きます。この円錐の内部は、出来事の影響を受ける可能性がある領域を示しており、外部は影響を受けない領域を示します。つまり、光の速度の制限によって、情報や物質の影響が伝わる範囲が定まるのです。この光円錐の考え方は、時間の矢、すなわち時間の一方向性とも密接に関係しています。私たちが経験する時間の流れは、過去から未来への一方向であり、この時間の流れの中で、物事が進行します。光円錐の概念を用いれば、未来の出来事は現在の出来事の光円錐の内部で起こることが示されます。しかし、重要なのは光の速度の制限によって、過去の出来事が未来にどのような影響を及ぼすか、または及ぼさないかが定まるということです。この一方向性や制限は、物理的な法則だけでなく、因果律や物事の論理的な連続性をも形成しています。総じて光円錐と時間の矢は我々が宇宙や事象の連続性を理解する上での中心的な要素であり、特殊相対性理論が提供する時空のフレームワークの中で、これらの概念がどのように組み込まれているかを知ることは、物理の基本的な理解を深める手助けとなります。量子力学と時間。量子力学は自然界の最小スケールでの出来事を研究する理論として、20世紀初頭に登場し、私たちの宇宙に対する認識を劇的に変革しました。この理論は、物事が必ずしも一定の結果を持つわけではなく、確率的な性質を持つことを明らかにしました。事実、微粒子の動きや状態は、決定的なものではなく、確率的に記述されます。これは、未来の状態を正確に予知することはできず、その状態が生じる確率のみが計算できるということを意味しています。この確率的な現象は、量子の揺らぎや確率的なジャンプと深く関連しています。確率的なジャンプは、ある状態から別の状態への予測不可能な突然の変化を意味します。この振る舞いは、日常の経験とは大きく異なり、物理的な出来事の予測が困難であることを示しています。さらに、量子力学においては、時間の逆行という考え方が存在します。私たちが日常で経験する空間的な世界では、時間は一方向に流れ、過去の出来事が未来に影響を与えるという明確な因果関係が存在します。しかし、量子のスケールでは、このような一方向性は必ずしも保証されていないのです。
これによりある現象が逆の順序で起こる可能性が理論的に存在することが明らかになっています。これは量子コンピュータの計算や量子暗号技術において新しい可能性や課題を提起しています。この量子の振る舞いにより従来の因果律も再評価されることとなりました。私たちの日常の経験ではある出来事が別の出来事を引き起こすという一方向性が明確です。しかし量子のレベルではこの一方向性が保証されるわけではありません。特に量子もつれという現象は因果関係の理解を根本から挑戦するものとして知られています。2つの粒子がもつれた状態にあると片方の粒子の状態を変更するともう片方の粒子の状態も即座に変わるという性質があります。これは情報が瞬時に伝播するかのように見えるため相対性理論や因果律との矛盾が指摘されることもありました。一部の理論物理学者は宇宙における時間の存在そのものを再考しています。彼らは時間は基本的な実体ではなく他の物理的な現象の結果として生じる現れであると考えています。この視点は宇宙の起源やブラックホールそして量子重力の理論においても重要な役割を果たしており、時間や空間の境界そしてその本質を理解する鍵となっています。このように量子力学は私たちの時間、空間、物質、そして現実に対する認識や理解を深く挑戦しています。この挑戦と向き合い新しい理解を築くことは物理学者たちの間で継続的な課題として取り組まれています。時間の矢とエントロピー。エントロピーとは何でしょうか。一般的に乱雑さとして表現されることが多いこの概念は物理学の中で経緯の不確実性や情報の欠如を表す重要な量です。例えばガラス瓶の中に混ざっている青と赤の玉を考えてみてください。玉が完全にランダムに混ざっている状態は高いエントロピーを示し、逆に玉が色ごとに完全に分離している状態は低いエントロピーを示します。このようにエントロピーは経緯の乱雑さや不確実性を数値的に捉えるものです。そしてこのエントロピーが持つ特性が時間の流れ、つまり時間の矢と密接に関連しています。私たちの日常経験に基づくと時は前進し、事象は過去から未来へと進むように感じます。この感覚は熱力学の第二法則とも一致しており、それによると閉じられた経緯のエントロピーは時とともに増加するか、または少なくとも一定とされます。これは実際に卵が割れたりコーヒーが冷めるなど時が進むにつれて経緯がより乱雑な状態へと進化する現象を意味します。このエントロピーの増加と時間の進行の関係を初めて統計的に解明したのは19世紀の物理学者ルートヴィ・ヒボルツマンでした。彼はエントロピーが増加することを微子的な粒子のランダムな運動から導き出しました。その理論によれば粒子がランダムに動くため、ある特定の状態へと遷移する確率が高ければその状態のエントロピーも高いとされます。ボルツマンの後、興味深い思考実験としてマクスウェルの悪魔がジェームズ・クラーク・マクスウェルによって提案されました。この仮想的な存在はエントロピーを人為的に減少させる能力を持つとされています。悪魔は2つの部屋の間にある小さな扉を使って片方の部屋に高速な粒子だけを通すことでエントロピーを操作します。しかし近年の情報理論に基づく解析により悪魔自体が情報を処理する過程で生じるエントロピーの増加が経全体のエントロピー現象を打ち消すことが明らかとなりました。このようなエントロピーと時間の矢の関係は自然界の本質を理解する上で非常に重要です。私たちが日常で経験するような事象から宇宙の成り立ちや進化まで、エントロピーの理論は私たちの時間の流れや宇宙の理解を深める手助けをしています。このようにエントロピーと時間の関係は宇宙の根本的な特性を理解する上での鍵として、物理学者たちによって長年研究されてきました。時間の逆行の観測。時間は常に前へと進むと感じるのは私たちの日常経験に基づくものです。しかし物理学の世界には時間の流れが逆に進行するという考え方も存在します。この考えは情報理論やエントロピーとも深く関連しており、数十年にわたる研究が行われてきました。情報とエントロピーは物理の中で密接に関連しています。
エントロピーは、K の乱雑さや不確実性を示す量として知られる一方、情報はエントロピーの減少として捉えられることが多いです。これは、情報を取得することで、K の不確実性が低下し、エントロピーが減少するという考え方に基づいています。この関連性に基づく具体的な研究の中で注目すべきものとして、1961年に IBM のロルフ・ランダウアーがランダウアーの原理として知られる理論を提唱したことが挙げられます。ランダウアーの原理は、情報の消去というプロセスがエネルギーを消費し、それに伴ってエントロピーが生じるというものです。つまり、物理的に情報を消去する際、その操作はエネルギーを必要とし、このエネルギーの消費がエントロピーの増加を引き起こすという考え方です。これにより、情報処理の基本的な操作が、どのように物理的なエネルギーとエントロピーの変化と結びつくかが明らかにされました。この原理は、コンピュータの計算操作と、それがもたらす物理的な影響との密接な関連性を示しています。モスクワ物理工科大学のゴルデイ・レソビクラの実験は、時間の逆行の概念を新たな光の下で考察させるものでした。その中心には、量子コンピュータ上での特定の量子操作があります。量子コンピュータは、古典的なコンピュータのビットの代わりに、量子ビットやチュビットと呼ばれる情報の単位を使用して動作します。古典的なビットは、0または1の2つの状態のどちらか一方を取ることができます。しかし、量子ビットは、量子力学の原理に基づき、0と1の状態の重ね合わせという特性を持つことができます。これは、一度に複数の計算を並列に行う能力を、量子コンピュータにもたらします。レソビクたちの実験では、特定の量子ビットの群を、一つの初期状態から始めました。次に、これらのビットに操作を施して、状態を意図的に乱雑にしました。通常の物理の法則では、こうした乱雑な状態は元の整然とした状態に自然に戻ることはありません。しかし、この実験ではさらに別の量子操作をビット群に施すことで、乱雑な状態から元の整然とした初期状態に戻すことができました。この逆の操作は時間の進行を逆転させるような感覚を与えます。なぜなら、エントロピーの増加、つまり K の乱雑さが増すのが自然の流れであり、それを逆行させたのですから。これは、量子コンピュータの計算能力や、量子操作の精度を示すものとして、非常に興味深い結果であり、量子力学の非直感的な特性や、量子計算の可能性に新しい光を当てるものでした。この観測結果は、物理学的に時間が逆行したと主張するのではなく、量子操作の文脈内で、エントロピーが逆方向に動く現象を示したものです。しかし、実験の結果として、量子状態が以前の状態に戻ったという事実は、時間が逆方向に動いたという解釈をもたらすものであり、これは従来の物理学的概念を根本から挑戦するものでした。この時間の逆行とは、日常の経験や交感的な現象とは異なる、量子のレベルでの特異な現象であると解釈されます。一般的な時間の流れとは、異なるこの現象は、量子力学の世界が、我々の直感や経験からは想像しづらい非直感的な動きを持つことを再確認させるものとなりました。このような研究は、時間の流れやその性質、そして情報やエントロピーとの関連性を理解する上での新たな進展を示しており、物理学の未解決の問題に対する新しいアプローチとして注目されています。時間の逆行の可能性。時間の逆行や時間の逆方向への進行というトピックは、物理学者や哲学者の間で長い間議論されてきましたが、現実の物理系での時間の逆行現象の確固たる証拠はほとんど存在しないのが実情です。レソビクたちの実験は、そのような特異な事例として注目されました。しかしながら、時間の逆行に関連する興味深い現象や研究はいくつか存在します。T 対称性。物理学における多くの基本的な法則は、時間の逆方向で同じように機能することが予測されています。これを T 対称性と呼びます。しかし、実際のところ、特定の過程、特に弱い相互作用、一部の粒子の反応は、この対称性を破っており、それが時間の進行の方向性、すなわち時間の矢の原因の一部である可能性が指摘されています。熱的なフラクタルタイム。
フラクタルはどのようなスケールで観察しても同じような構造を持つ自己相似的な形状や構造を指します。自然界にもフラクタル構造を持つものは多く、例えば雪の結晶や岩肌、雲、樹木などがこれに該当します。フラクタル構造は小さなパターンが無限に繰り返されて大きなパターンを形成するという性質を持っています。物理学における熱的なフラクタルタイムの概念は、時間そのものがフラクタルな性質を持つというものです。これは時間が連続的な直線として進行するのではなく、特定の条件下で自己相似的な構造を持つ可能性があるということを示唆しています。具体的には、非常に高温の状態では物質の振る舞いが通常とは異なることが知られています。このような極端な環境下で時間の進行もまた非連続的かつ自己相似的な性質を持つ可能性があると一部の理論家は提案しています。これは極端な状態での時間の動きが小さなスケールでの短い時間の動きと大きなスケールでの長い時間の動きとで類似した構造を持つ可能性があるということを意味します。さらにこれによれば、ある特定のスケールや条件下で時間が逆方向に進行するという現象も考えられます。例えばある物質や反応が時間が前進するのとは逆の方向で進行するような振る舞いを示すことがあるかもしれません。しかし、この熱的なフラクタルタイムの概念はまだ理論的な段階にとどまっており、具体的な実験結果や観測結果に基づく確固たる証拠は提供されていないのが現状です。それにもかかわらず、時間の性質や構造に関する新しい視点や考え方を提供するものとして、物理学や哲学の分野での議論の中で注目されています。宇宙のビッグバン前。宇宙の起源に関する議論は、科学者や哲学者の間で長い間行われてきました。その中で、半宇宙という独特な概念が提唱されており、我々の知る時間の進行とは、逆方向に時間が進む、ある種の共造宇宙のようなものを想像させます。具体的には、半宇宙とは、ビッグバンという壮大な宇宙の始まりの前に、宇宙が逆の時間方向に収縮していた可能性を示すものです。その後、あるタイミングでビッグバンが起こり、今私たちが知っているような時間の方向で、宇宙の膨張が始まったとされています。この仮説の背景には、宇宙の基本的な物理的法則が時間的に対象であるという考えがあります。つまり、ある現象が時間の逆方向でも同じように起こりうるということです。この反宇宙の仮説は、一部の物理学者や宇宙学者によって、我々の宇宙の起源や運命、さらには時間自体の性質についての新しい視点を提供するとして注目されています。しかし、現在のところ、この仮説を確認するための直接的な観測的証拠はまだ得られていません。この点は、今後の宇宙論の研究や新しい観測技術によって明らかにされることが期待されています。時間の流れや宇宙の起源に関する半宇宙という考え方は、今後の物理学や宇宙学の発展において、新しい洞察や理解をもたらす可能性を秘めています。この興味深い仮説が現実のものとなるかどうかは今後の研究次第となりますが、我々の宇宙観を一新する可能性を持っていることは間違いありません。今回の動画は以上になります。時間とは私たちが感じ、理解しようとするものの中で最も不思議で奥深い存在かもしれません。現代の物理学が進展する中、時間の放出やその逆行が実際に可能かどうかという疑問に新たな光が当てられています。レソビク博士たちの実験や他の理論的なアイディアは未来の研究への扉を開いているばかりでなく、私たちの時間に対する理解を深めるきっかけとなっています。この探求はまだ始まったばかり。時間が逆行する日が来るかもしれない未来、あるいはそうでないかもしれない未来。どちらにせよ、その答えを追い求める旅は、私たち人類の好奇心の象徴であり、未来への挑戦として続くことでしょう。最後までご覧いただき、ありがとうございました。よろしければ、チャンネル登録、高評価をお願いします。それでは、次の動画でお会いしましょう。さようなら。